意味だ。待ってって、逃げろ。すいません。
图。
おい。お願いします。はい。はい。はい。ええ。ええ。はい。はい。え？てめえら誰に向かって口聞いてんだ。この人誰だと思ってやがる。堂島の竜、桐生一馬さんだぞ。おい、マジかよ。やべえよ、あの伝説の男だぞ。俺は今日大変な一日でな、すこぶる機嫌が悪いんだ。ああ、こうなったら誰も止められねえ。おめえら死んだな。運が悪かったんだよ、お前らは。すいません、すいません、これで勘弁してください。ちぇ、兄貴、最近のガキはしけてますぜ。バカ野郎、だからガキを寄せって言ったじゃねえか。待てこら。ああ、おう、うん。
だか。どんなところにやらないよ。おれ。いらっしゃいませ。うまいな。ありがとうございました。ああ。いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとうございました。
ああ。ああ。はじめまして、マチコです。やめろ。どうや、楽しんどるか。最高のプレイヤル、何もかも忘れてたっぷり甘えてんじゃ。進むちゃん、勝手に外したらダメでちゅよ。ああ、まずまず。すまないが、俺の趣味じゃない。悪いが帰らせてもらうぞ。またんかい悪い。わしの行為を無視するとは、いい度胸やないき。わしの高尚な趣味をバカにするやつは、許しておきん。お前ら、あいついてもたり。へい。Oh, God.
あんたが好きなことが他人も好きとは限らねえんだ。こんな子守はもうごめんだぜ。いえ。
あ？ありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。気に入ったぜ。ありがとうございました。
らっしゃいませ。ありがとうございました。
ああ、おい、あ？いや、あ？おい。
らっしゃいませ。ありがとうございました。
いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとうございました。強そうだな。お前だよ。待て、てめえ。ああ、無銭飲食は良くねえな。この間の野郎じゃねえか、何しに来やがった。こいつがよこした用心棒ってか。舐めやがって。俺を誰だか分かってんだろうな。この人ね、堂島の竜桐生一馬さんだぞ。え？ビビってんな。そりゃそうよ、堂島の竜相手にビビらねえやつなんていねえ。おい、どうする、用心棒さんよ。キリュウさん、今日のところは冗談じゃねえ。俺は今最高に機嫌が悪いんだ。おら、俺らを誰だと思ってやがる。どうしてもダメですか。とうとう切れさせちゃまったようだな。死んで詫びても許さねえぞ。Let's go!
よく来たな、三次郎。お前の時代はすでに過ぎた。これからはこの瀬形四四郎の時代だ。いや、そんなことはさせん。この瀬形三次郎は永遠に不滅。貴様などに負けはせん。昔よる。ならば実力で決着をつけてやろう。行くぞ、三次郎。水剣はすでに見切っている。そんな安崎に酔ったような動きでは勝てんよ、この私には。なその考えはジュースのように甘いぜ。厳しい修行の末に進化した俺の水剣を喰らいやがれ。何？それは高級シャンパンに酔ったような動き。貴様、一体どこでその動きを。喧嘩で使える技を紹介するぜ。これで絡んできたバカを返り血にしてやんな。まず基本は目つぶしだろ。それに服を掴んで。おお、こら、てめえ何わが物顔して撮影してんだ。おら、
ここは俺らのチームの島だから。あ？なんだてめえ。上等だ。てめえはビデオの教材にしてやる。くらえ。最初は目つぶしたもんか。いらっしゃいませ。うまいな。ありがとうございました。いらっしゃいませ。気に入ったぜ。ありがとうございました。
まあまあだな。イライラしてんだよ。おい、これ。待てっつの。お前。おい、ん？
北斗まで行かれますか。それでは出発いたします。合流会がクーデターを。郷田隆二は何が何でも関東と関西の全面戦争に持ち込む腹積もりです。二人を連れ去った海外組織の正体は分かったのか。いいえ。それで大吾を連れ去ったその男は深夜の1時天野ビルに一人で来いと言ったんだね。はい。これは罠だよ。分かっています。ですが行かないことには相手の素性も狙いもつかむことができません。そりゃそうだがね。その海外組織と合流会は裏でつながっているのか。間違いないでしょう。郷田会長と大吾を誘拐するのは合流会以外に考えられませんから。俺の組事務所を爆破したのもその海外組織の仕業か。ということは神室町に詳しい組織に違いない。それならなおさら一人で行くのは危険だ。新道、天野ビルがあるところはお前の島内だったね。相手に気づかれないように桐生の警護をしてやってくれ。お断りします。どういうことだ。うちの若い衆は桐生のおじきに組み潰されかけた恨みを忘れちゃいません。ですから警護など。バカ野郎、あれは錦山が裏切ったからだろうが。そのことは重々承知しております。しかし自分たちは錦山の親父に惚れてこの世界に足踏み入れたんです。今でも親父に対する思いは変わりないんです。組の方針に従えないのかい。たとえ登場会の大門を外されようと、それだけ。分かった。錦の男気を一番よく知っているのは俺だ。お前たちの気持ちはよく分かる。ただ一つだけ聞いておく。何でしょうか。俺に対する恨み以外腹の中に包み隠してるもんはないだろうな。ありません。そうか。それなら失礼します。頼む。はい。
おい。へい。なんという味だ。
おい。何？いや。いらっしゃいませ。ありがとうございました。あれ？いらっしゃいませ。うまいな。ありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとうございました。